給湯器からイオン化する時の対処法。ちょっと待ってください。まだ修理依頼するの早いです。この動画で給湯器から出る音の正常な場合とイオンで対処が必要な場合が確認できます。誤った対応をしないように最後まで見てください。まずは正常な音。点火時になるボッって音や給湯栓の開閉後に聞こえてくるモーターのクックックーって音、ファンモーターが回転するブーンって音。これは大丈夫。修理の必要はありません。でもそれ以外のピー、キーン、ゴー、コンポコンといった音が鳴るときは給湯器の修理が必要となる可能性が高いです。イオンを放置すると一酸化炭素中毒や火災など大変な事故につながる恐れがあります。放置せず今すぐコメント欄に書いてある3つの対処法を確認してみてください。給湯器かけつけたい水テック。